松本と言います。あ、すいません、星ヶ峰の是枝と申します。よろしくお願いします。まあ、あの、ね、今年も2年連続で全国おめでとうございます。ありがとうございます。なんとか、はい、出場権を取ることができました。はい、で、あの、まあ、あの、簡単なあれなんですけども、あの、この星ヶ峰さんは、あの、どういう人の集まりというか、どういうチーム、その集まりはですね、まあ、鹿児島県内から結構人を集めてチーム作ってます。もともとは、あの、まあ、社会人の時からやってた、あの、選手たちを中心に、まあ、集めてやってるけど、はい、特に、あの、まあ、私ども、あの、1977年生まれがちょっと多く集まってですね、はい、チーム構成しております。はいはいはい、そういう感じでやっております。あ、はい。で、まあ、去年ね、結構、まあ、僕たち、横浜に負けてうわーってなってたんですけど、星ヶ峰さんが横浜に勝ってくれて息を吹き返したというとおかしいんですけども、すごくなんかこう、俺らもまだいけるみたいな感じでこう勇気づけられたんですけども、まあ、今年の全国大会に向けての、あの、意気込みみたいなのを教えていただけたら。意気込みは、まあ、目指すはやはり日本一ですね。はい、まあ、その中でも、まあ、昨年 の、 あの、予選リーグ突破できてなかったので、はい、まあ、まずは確実に予選リーグを突破するっていうのが、まあ、チームの目標としてやってます。はいはい、ほんで、まあ、あと、もう最後なんですけども、はい、まあ、去年のチームの、注目選手というか、あれで、狩矢崎さんと森重さんと松下さんっていうのが乗ってたんですけども、はい、今年、この選手に注目してほしいなっていうのがある。まずは、やっぱり、その後で出てきますキャプテンの福本ですね、はい、ゴールキーパーしてますけれども、まあ、守備力が安定してますので、はい、まあ、失点が少ないというところでですね、はい、まあ、九州も勝ち上がってきましたので、はい、まあ、そこが一つ僕ら の、 あのストロングポイントかなっていうところでも思ってます。はい、こんばんは。こんばんは、松本です。初めまして、すいません、わざわざ時間作っていただいて。いい。キャプテンの福本さんに、まあ、ちょっとお聞きしたいんですけども、はい、まあ、星ヶ峰っていうチームをまとめるのにこう苦労した点とか何かあれば、まあ、苦労というかね、こういうことに気をつけながら、こういう問題があったりしながら解決して、チームをまとめていって、まあ、全国に導けたみたいな。まあ、なかなかですね、高校大学と結構ハイレベルなところで、やってた選手の集まりですし、はい、で、まあ、さっき名前が出てたようなプロ経験者の選手がいたりと、まあ、大変個性派集団かなと思います。なので、まあ、フィールドに入ってしまえば勝利という目標に向かって、一つの目標に向かってみんなで頑張るチームなんですけれども、なかなかその個性を生かしながら組織を高めるっていうところで、まあ、苦労というわけじゃないんですけど、私自身は、まあ、ゴールキーパーというポジションですし、はい、まあ、後ろから常に声を出すとか、プレーじゃないところでも声をかけたりとか、そういうふうなことを心がけているようにしてます。はい、はい、ありがとうございます。最後に、まあ、星ヶ峰のサッカーの、まあ、特徴というか、うちはこういうふうなサッカーを目指してやってますっていうようなことがあれば教えていただけたらと思います。簡単に言うと、もう楽しく、はい、最後に笑って勝つというサッカーを目指してます。はい、試合によっては苦しい時間帯、苦しいゲーム、はい、いろいろあると思うんですけども、そこを全員で頑張って
フィールドの選手、ベンチの選手全員が一丸となって、勝利を目指すと。で、最後に笑って試合開始終了を迎えて楽しく夜美味しいお酒を飲むというのが楽しみのチームです。あ、そうですか。ありがとうございます。あのね、あの去年は、まあ、ちょっと予選リーグで当たってしまったんですけども、まあ、今年は、ね、できれば当たらないようにしてあの、はいね、楽しく一緒にお互いがこう決勝ラウンドまで、ね、勝ち進んで当たれたらと思います。今日はわざわざありがとうございました。いいえ、こちらこそ、はい、すいません、またよろしくお願いします。ありがとうございました。すいません、ありがとうございます、はい、ありがとうございます、はい、失礼します。